風の行くごと、風の行くさ、運命で水面に映るのです。
ただ改心したいっちゅうなら、おどけながら子供たちの前で鬼のふりして花火大会を盛り上げてくれたら見逃してやっても。よいみや、もうとっくに行っちゃったよ。